12日から開かれていた全国障害者スポーツ大会の閉会式が行われました。全国障害者スポーツ大会は12日から3日間開催され、正式競技とオープン競技合わせて30種目が実施されました。最終日の今日は午後5時から閉会式が行われ、大会会長の猪瀬知事は、今後も都民全員がスポーツを楽しめる社会を目指していきたいと挨拶しました。また、ご臨席された高円宮妃久子さまは、大会の盛り上がりを7年後のオリンピック・パラリンピックの成功につなげてくださいと述べられました。最後に、大会旗が来年の開催地の長崎県に引き継がれ、スポーツ祭東京2013は幕を下ろしました。